2009年6月13日、三沢光晴さんが、ノアの、広島大会ですねのリングの上で、亡くなられて、それからちょうど今日で、9年というわけですね。で、本日は、三沢さんの命日ということもありますので、特別試合として、三沢さんの、試合をお届けしたいと思います。大変長らくお待たせいたしました。本日もファイプロ実況の時間がやってまいりました。いつもならね、いつもというか今は、タッグトーナメントを、リアルタイムで行っているんですが、そこで鶴田ジャンボさん、いつもリクエストをコメントをいただく方から、三沢さんの命日ですから三沢さんの試合が見たいですねという、タッグの、試合の中に、今回のシリーズの中に名前が三沢の名前があるので、そういうコメントをいただいて、当初は、じゃあそれならその日に試合をやりましょうかっていうことになったんですけども、いやいやちょっと待てよと、それだったらもう別で、きちんと一本試合を取ろうかというふうに思い直しまして、今回の動画を、お送りしております。で、その悩んだのはやっぱり対戦相手なんですよね。ジャンボ鶴田を選んだ、にまでには いろいろ紆余曲折というかいろいろ考えがありまして、やっぱり、一番名勝負を繰り広げた、小橋との試合もこの WMW では実現可能ですし、あとは今ノアを背負っている丸藤もいますから試合できますし、あとは四天王ですね。再現したかったのは、三沢が小橋と組んで川田と田上が組む試合ですね。ジャイアント馬場さんがまだ、解説をしている時 でジャイアント馬場さんが言葉に詰まったっていうシーンが有名ですよね。で、なんか泣いてる風になんか聞こえるんですけども、あれは俺は泣いてないよって言って、いうのが後で、誰かにぼやいてたとかっていう話もありますよね。で、そんな中でジャンボ鶴田を、選んでみました。で、その理由については、単に、ジャンボ鶴田と激闘を繰り広げてた頃を僕は、リアルタイムじゃないですけども知ってる、見てたっていうのがもう一番です。この動画をいつも見てくださってる方はご存知だと思いますが、動画の方針というか、単に僕の趣味なんですけども、最近のレスラーよりも昔のレスラーの方が僕はこう愛おしいというか好きで見ているので、そういう中でいくと新しいレスラーよりも昔のレスラーで三冠を、争って、もう名勝負を繰り広げてた、なかなか越えられなかったジャンボ鶴田の壁を、四天王の兄貴分として、長男として一番最初に乗り越えたっていうのも、なんか印象深いんでね、みんながこうジャンボ鶴田っていうのがすごいプロレスラーだっていうのを認めた上で、それを超えるというのがやっぱりちょっとこう重みが違うかったなということもあるので、ジャンボ鶴田を選んでみました。これについてはもう異論は認めます。もういろいろ悩みました。本当はだから、その4試合全てやろうかとも思ったんですけども、あんまりにもこうね、そうするとダラダラしてしまいそうな気がしたので、実況というか喋りながらであればいきなり、と思ったので、この試合に絞らせていただきました。この動画は一応説明しておく、初めてご視聴いただく方もおられると思いますので、ファイヤープロレスリングワールドで、コンピューター同士の対戦に実況をつけて遊んでいます。エディットポイント180で、統一するというのがこの、団体 WMW ワールドマニアックレスラーズという架空団体の、方針というかルールです。ですので、このジャンボ鶴田も三沢光晴も、エディットポイントは180で、統一されています。ただし、その中の内訳をどうするかということで、やりくりする楽しみを、やってるとおかしいですかね、楽しんでるというところですかね。はい。試合ルールは時間無制限一本勝負で、裁くレフェリーは、ジョー・ヒグチさんですね。
ですので3カウント、場外カウントなどのカウントの数え方がちょっと遅い、動きもちょっと遅い、倒れたらなかなか起き上がれないという、まあその当時を思い返しながら試合を楽しんでいただけるのではないかということですね。で、実質三沢とジャンボ鶴田の物語としたら、まあ、先ほど申し上げた通りジャンボ鶴田という巨大な壁を三沢がこうどう乗り越えていくかっていう物語がありますよね。でそこにこうなんていうんですかね、ジャンボ鶴田には勝たれへんだろうっていうのがありながら真正面からがっぷり四つで向かっていく三沢の姿っていうのがやっぱりその見てる人たちのこう応援したくなるっていうのがありますよね。でここに、2009年6月13日からの三沢光晴っていう本があるんですね。ブログをやってるとそのブログで、プレゼントしてくれる人がたまにいるんですよね。まあ Amazon の欲しいものプレゼントみたいな、欲しい買いたいものみたいな、それをこう送ってくれる、視聴者の方がおられて、多分それでいただいた本だと思うんですけども、でまあまあもともとねそれを自分が読みたいと思ってたんで、本当に嬉しいことなんですけども、ね、いやそれは誰か買ってくれっていう意味じゃないですからね。でまあそれを今回コメントをねそのジャン鶴田ジャンボさんからいただいて、YouTube のリスナーの方、視聴者の方からですね、コメントいただいて、で、まあじゃあそのジャンボ鶴田と三沢の試合をやろうかっていう風に、まあ、三沢光晴の命日企画をやろうかということでなった時にこの本をもう一回ね、もう2回ぐらい読んでるんですけどもう一回パラパラと読み直して三沢光晴さんにちょっと触れてからということで、やるんですけど、この本というか三沢光晴をこうなんていうんですかね、皆さんいろんなイメージがあって、もちろん希代の名プロレスラー、受け身のうまいプロレスラー、マイクアピールをほとんどしない、試合で全てを語るというプロレスラー、っていう男気があってねとかってイメージがあるんですけど、僕の中で三沢光晴が残したというか好きな言葉であったのが、人生たらればなしっていうのがあるんですよね。この本の一番最後に、サインですかね、これね三沢さんのサインとともにそこに、横に載せられてる、書かれてるのも人生たらればなしって書いてあるんですよね。色紙かなんかでしょうね。で、それを三沢さんに当てはめると三沢さんがもし生きてたらって思っちゃった、って思ってしまうんですよね。あら早く終わっちゃった、しかも三沢さんが勝ちましたということで、まあそういう思いがあっていろいろ語りたかったんですけども、あっという間に試合が終わってしまいました。もし、まだ見たい方がおられたら今日はこの試合1試合だけで終わります。あと残りはその言ってた四天王のタッグマッチであったりとか、丸藤との対戦であったりとか、死闘というは死闘を繰り広げた、小橋との試合であったりとか、そういうのがまた見たい方で、そこに、なんていうんですかね、大したもうすでに出てる情報ですけど三沢うんちくっていうほどでもないですね、なんかが聞きたいという方がおられたらまたコメントで、リクエストをください。また気を見て命日からちょっと外れるかもしれませんけども、お届けしたいと思います。というわけで16分1秒、変形エメラルドフロージョン、まあこれストーリー的にはあれですかね、ジャンボ鶴田が知らない技という感じで、綺麗に決めてくれましたね。試合時間16分1秒、変形エメラルドフロージョンからの片エビ固めで三沢光晴がジャンボ鶴田から3カウントを奪った試合でした。城樋口さんのねカウントが遅いのにしっかり3カウント取ったということで、今日は三沢さんの命日ということでこういう試合をお届けしました。というわけで今回はですねこの辺でお別れです。よかったらまたリクエストください。ではまた。